着るものも全部お揃いで、だから昔は気づきもしなかった。自分たちが別々の生き物なんだって。けれどもやっぱり僕らは違う生き物で、同じだけ幸せを味わえるわけじゃない。じゃあ今まで何やってたの？ねえ、やってないって。それどういうことだよ。基礎もろくにできてねえやつが自分の写真撮りたいなんてな、はっきり言ってお門違いなんですよ。出たよ、アーティストが。これで何回目だよ。なあ、そんなに俺の出す課題気に入らない？あ？なんだお前その顔。言いたいことあんならはっきり言えよ。ほら、いいから言ってみろ。取る意味がないものは取らない。今なんつった？失礼します。おい、おいちょっと待てよ。お門違い。山之内。はいはい。お前何でいつも不要なんだよ。すいません。すいませんじゃねえ、お前写真なめんじゃねえぞお前この野郎。すいません。取る意味のないものは取れない。でねえ。でもメガネだ、完全に切れてたね。あの人なんて名前だっけ。深見のぼる。来週からのグループ課題一緒なんだけど。そうだっけ。俺全然考えなかった。俺あいつと会話続くかな。俺苦手、深見みたいなやつ。なんで？なんか超子供って感じで、俺に近づくと怪我するぜオーラが。なんかこう気取ってね。そういう早瀬が一番お子様だからな。なんだよお前。そうだよ、課題を出さないという点では早瀬もある意味同類でしょ。バカ、俺は出す気満々なのけど納得がいかないから出せないの。あいつは最初からやる気ないじゃん。なんか逆な気がする。あ、お前深見結構いいセンスしてんだけどね。あ、私もそう思う。はあ、俺知らねえもん、見たことねえし。図書館行かなきゃじゃん。あんたまだ課題の本借りてないんでしょ。噂をすればだ。セルフポートレート論。セルフ、セルフ。
鏡？びっくりした。週末天気いいってさ、湖行こうよ。湖。お前これ見ろよ、課題これからだよ。あと何も考えてないんだから。早くやろうって約束したじゃん。教えてあげるよ。したけど。泊まりでね。泊まり？あ、やべ。お、大丈夫。もしもし。はい。はい。何ちゃんですか？え、変更？え、無理ですよ、ゴリエンちゃんなんて。まだいたんだ。あ、来週から一緒だね。グループ課題。ああ。あ、全然関係ないんだけどさ、深見くんって兄弟とかいんの？なんで？これ。セルフポートレート論の本に挟まってたんだ、課題の。深見君が前に借りたって書いてあったから。忘れ物だろ。突然入ってたぞ。兄貴聞いてんの？兄貴どうせ母さんからだろ。分かってんなら電話してやれば。分かってるから電話しないんだよ。ああ。うわ。なんだこれ。どれもパッとしねえな。こりゃ賞は厳しそうだな。うちらのサークルも全員送ったけど結局コンクール全滅だってさ。そろそろ俺の出番かな。バカだなお前は。無理だよ。これも落ちたの？どれ？あ、これ？これは受賞作品だよ。確かドイツの大使館主催のなんとか賞とかいう賞を取ってたな。取ってんじゃん。いいよこれ。なんか突き刺さるもん。誰が取ったの？外部でしょ。
学校関係ないよ。ノーモルフガミ。え？え？え？何遍言ったらわかんだよ。同じこと何遍も言わせんのバカだぞ。なんでこんなふざけたもん提出すんだよ。別にふざけてません。ふざけてんだろ。これ課題のテーマと全然違うだろうが。からかってんのか俺を。からかってません。からかってるって。お前の態度が出るんだよ絵に。レンズ通して。今撮りたいのはこれなんで。これが無理なら無理です。はあ、お前なんだよ無理なら無理って。なあおい、お前なんで無理とか2回言う必要あんだよ。待てお前、話終わってねえよ。あ、お前もう単位なしな。いいなそれで。よっ。でお前何。あ、いえ何も。何もってなんだよ。あ、いた。もうちょっと約束でしょ。早く、ほらもう予約しちゃったから。あ、すいません、早く帰ります。バカップ。はい、ありがとうございます。はい、はい、行ってきます。行ってきます。あ、ぶぶぶ、待って。うわー、超楽しい。やばい、超楽しい。これやばいでしょ。楽しいっしょ。
なんで助けたんだよ。無視すんなよ。なんで助けたんだって聞いてるだけだろ。溺れてるんだから、それぐらい普通だろ。命の恩人だ。いやー、昨日は危なかったな。本当に早瀬死んだかと思ったよ。俺そういや電話しそうになっちゃったもんね。お坊さんもな。もういいその話題。いや、まさか湖で深見とキスするとは思ってなかったろ。キスじゃなくて人工呼吸だから。いやー、ある意味キスより深いね。さゆりがムキになっちゃったよ。ムキになってないから。けど深見のやつすげえな、いきなりこうスーッと現れたんだろ。あの、え、君はみんなの前で宙を躊躇しちゃったんだか。なあ、どうなの早瀬。早瀬。ああ、覚えてねえよ。神くんが？いや、ちょっと意外だろ。なんかあいつお酒とかも飲まなそうじゃん。別にバーくらい行くんじゃないの。そうかな。それになんか微妙にあいつと違ってたんだよな。違う人なんじゃない。そうかな。っていうかもううざ。なんなの。ほら一元遅れるよ。うん。いらっしゃい。遅いお前。遅くなっちゃう。まずいつも。はい。何してたの。仕事が欲しいのさ。すいません、お会計。はい。3100円。今日は来なかったみたいだね。え、誰か探してたんじゃないの。いや、チーズマスター。おち、いらっしゃい。はい。疲れた。疲れた。マスター、入ったら。はい。ああ、うめえ。もう一杯。はえな。何？なんかついてる？あ、いや。似てる人を知ってたもんで。兄貴だったりして。え、
お兄さんいるんですか？ああ生き返る、おかわり。キューちゃんもう6杯目だよ。ちょっとトイレ行って出しといて。いいでしょ。やっぱり双子だったんだ。最初びっくりしましたよ。深見くんがこんなお店に来るとは思わなかったんで。こんなお店ってどんな店？すいません。あいつが兄貴の昇るで、俺が弟の龍。一卵性だから顔も形も同じっしょ。ほらとりあえずお前も飲めよ。マスターこいつにも同じの。いや俺双子って憧れるな。昔アニメであったじゃん、コピーロボットとか言って授業代わりに出てもらったりしてさ。そんな都合よくいかねえよ。相手ロボットじゃねえんだから。特にうちの兄貴は頑固で大変なんだ。やっぱりそうなんだ。うちの兄貴なんかダメだな。なんつうの、いつまで経っても自分の殻の中っつうかさ。まあたまに優しいところもあるんだけどね。まあたまにだけど。何、兄貴のそういうとこ見たことあんの？え、あっていうかお前兄貴の何なの、友達？いや何って言われると。そのあいつに友達いたんだ。大丈夫？あ、すいません。いや最初この人怖そうでさ、やべんじゃねえかと思ったけどね。全然いいよ、リーちゃん。あんた最高。よし、もう一軒行くか。おお、俺大丈夫かな。まっすぐ歩いてます。飛び切りまっすぐ。俺はな、今は武将だけど本当はな社長なんだよ。もう一回行きます。おい、どこ見てんだよ。武将が飛んだだろ。いけるか。おい待ってよ。おい、これはな、本当はアメリカ人なんだぞ。あ、おしっこおしっこ。もう行きたり走らせんなよ。くじいたか。わかんない、とにかく痛い。吐きそうだし。乗れよバカ。恥ずかしいだろ、俺はいくつだと思ってんだよ。じゃあ行ってくぞ。ちょっと待って。バカ。俺久々に本気で走った。俺もこの年で運動会するとは。明日筋肉痛だな。おまけに足くじいたし。最高じゃん。最悪だよ。シャンプー一緒なんだ。髪がさ、登ると同じ匂いがする。お前ちょっと変わってんな。変わってる？変わってるよ。嗅ぐなよ。変わってる？変わってんだろ。嗅ぐなっつーの。嗅ぐなっつーの。すぐってよ。
おお、まだやってたんだ。コンパクトカメラじゃん。懐かしい。お、なんだよ。何？なんかついてる？あ、いや、あ、この間湖でサンキューな。おかげで生きてるよ。お大事に。まあ近いうち溺れたりするようなことあったらいつでも言ってよ。今度は俺が助けっからさ。俺もまだ課題できてないんだけど、ほらこの間メガネ座にまた言われてたじゃん。あれ再提出だろ。あ、もしよかったらさ、のぼるも一緒にスタジオ入らない？っていうか手伝ってほしいんだけどね。のぼるって気安く呼ばないでもらえる？ああ、ごめん。どっちにしろもうすぐグループ課題あるしさ、一応プラン書いてきたからさ。リュウと会った？あ、うん、偶然バーで。双子だったんだね。最初深見くんかと思ってびっくりしたよ。リュウとは関わんない方がいいよ。いろんなことに巻き込まれるから。うん、今度ちゃんとお礼するよ。なんせ命の恩人だからさ。なんで俺と関わらない方がいいの？兄貴、そんなに俺のこと嫌い？全然酒進んでねえじゃん。あのさ、聞いていい？飲め。飲まなきゃ聞かねえ。おお、登るが羨ましいよ。え？お前みたいなやつが近くにいてさ。いや、そんな。なんだかんだ言って兄貴は恵まれてんだよ。そんなことないだろう。龍だって恵まれてんじゃないの？モテそうだし。彼女とかいないの？いねえな。
危ねえな、おい早く来い、待て、やろ、どう兄貴そのカメラやばい、もらったんだよカメラ屋のおっさんに。前からアピールしといたんだよ、うちの兄貴がカメラ好きだって。いいのか本当に。あ、まさかその代わり何かやれって言うんじゃないだろうな。その代わりやっぱ条件あんの。その代わりそれでいっぱいいいもん撮ってきてよ、世界中の綺麗なもんいっぱい撮ってさ、俺に見してな。ああ、いったーだ何すんだよもう。わい、ごめんごめん、マジ。取りかかろうにもさ、何取っていいんだか分かんないんだよね。これで十分だよ、評判いいよ、遅れて出した割には。え、何が。こいつさ、うまいな。これが話題のバカだって。ちょっと、いつの間にこんな。龍？これ。いや、ちょっと。急にどうしたんだよ。ちょっと。ちょっと登る。あ、早瀬。なんだよ。あんなの俺の写真じゃない。いや知ってるよ、龍だろ。酔っ払って公園で寝ちゃった時にあいつが撮ったんだ。え、でも登るが現像してくれたんじゃないの。登るって気安く呼ぶな、あんなの俺の作品じゃない。いや分かったって。なんだよ。何いきなり。
黙って、俺が取り直してやる。もう何じゃあ俺も取ろう。ちょっと、なんでお前が取るんだ。おい、こっちに向けるな。よし、じゃあカメラバトルね。取るか取られるか、生きるか死ぬか。で、後で現像して、で、どっちの写真がいいか勝負ね。ふざけんな。いいね。怒った顔とか恥ずかしそうな顔とか、今までにないいい表情だよ。これは俺の勝ちかな。俺がお前に負けるわけないだろ。いいね、うん、いい表情だ。やめろ。ちょっとお前ばっか撮ってずるいぞ。もっとこっち向けよな。お前が笑ったら笑ってやるよ。いいね。ほら笑ったぞ。なんだそれ。笑ったぞ。かわいい。じゃあ一回撮ったら一回笑うルールな。なんだそれ。お前の番。なんだろバカ。いいねいいね。はいはい、俺の番。え、何、今度俺だよ。俺の番。いいね。バカじゃない。疲れた。疲れそうだったな。あ、よかったらうち寄ってく？すぐそこだから。俺の得意料理のさ、ハヤシライスごちそうするよ。マジ天才的だからな。答えしようか。大丈夫だよ、大丈夫だって。ゲストは座ってて。なぜ撮る？いや、深見が料理してんのなんてさ、なかなか見られない光景じゃん。待ち受けとかにいいかなと思ってさ。はっはっ、危ないよ。何やってんの？え、いや、わかんない。なんか、とっさに。バンドエイド持ってくる。冷めないうちに早く食べよう。いただきます。
マジ天才的。誰だよこんな時間に。はい。なんだ、帰ってたんだ。電話くらいくれたっていいじゃん。先日はどうも。ああ、私との鍋断って男二人で。それ何？ああ、カレーか。え？あ、肩びしょ濡れだね。雨降ってきたんだ。登る、どこ行くんだ。登る。ちょっと。なんだよあいつ、いきなり。ちょっと早くどこ行くの。離してくれよ。ちょっと どうしたんだ早瀬のバカ。かれこれ1時間ストップモーションだぞ。なんか思い詰めてるんでしょうかね。恋の病。おい、まさかと思うが、あれか、湖でのキスが効いてるのか。さゆりが知ったらこりゃ泣くわ。留学ですか。先日ベルリンの姉妹校に行かせる推薦枠の会があってね、そこの先生方に君の作品を見せたら高く評価してくれた。聞いてませんけど。だからこうやって今糸井教授が説明してくださってるんじゃないか。お前なんだその物言いは。だが同時にこうも指摘してる。君は何かに怯えている。君の写真にはどこか曇りがあると。まあピントがぼやけてるんだな。そうなんですよ。だから私のフォーカス講義をちゃんと受けてればね。坂井君、すいません。なんていうか迷いというのかな。撮る人間にブレがあると作品も当然ブレる。
どうだろう。まあ私の勝手な思い込みかもしれないが、もしそれが環境を変えることによって解消できるならば、君にとって悪い話じゃないと思ってね。少し考えさせてください。留学のことを考えてるのか。向こうに行けば一人になれるのか。留学か。兄弟なのに聞いてないんだね。学校のことよくわかんねえけどさ、あいつまだ行くかどうか返事しないんだろ。ドイツだよ。才能あんだから行った方がいいに決まってんじゃん。お前それでいいのかい。どういう意味。お前いなくなったらあいつまた一人だぞ。いいんじゃない。もともと一人が好きみたいだし。俺はお前にあいつの殻ぶち壊してほしいんじゃ。どうすりゃいいんだよ。俺が行くなって言ったとこでそんな権利俺にはないし、っていうかそんなに心配ならお前が直接言えばいいだろ。双子なんだから。言えるもんならとっくに言ってるよ。何向きになってんだ。バカバカしい。おい早瀬、マスター水。はいよ。登る。そばにいてくれよ。全部夢だったらいいのに。よし、ほら立て。しっかりしろ。お前バンドエイド、俺が登りにあげたやつだよね。
なんで、なんで龍になりすましたりしてたんだよ。登る。違う。違うって言ってんだろ。おい、登る。もしもし、もしもし、はい、のぼるくんが携帯忘れてったんで。あ、大学の同級生で、あ、早瀬と言います。いない？龍はもういないってどういうことですか？早瀬くん、お母さんに聞いたよ、龍のこと。
あいつは俺が殺したんだ。龍、この前の写真がさ、出来上がって。ずっと龍のこと恨んでた。の、のぼる。のぼるくん、違うの。いつだってそうだ。龍は、いつも僕から大事なものを奪い取る。吐き気がしたんだ。おぼる。だから僕は空に願った。竜なんか死ねばいいって。願いが叶ったんだ。弟がこの世から消えた。大嫌いだった弟が。けど本当は待ってんだ。龍のこと。世界中の綺麗なもんいっぱい撮ってさ、俺に見してよ。ああ。なんで俺と関わらない方がいいの？兄貴、そんなに俺のこと嫌い？出てってくれ。全然酒進んでねえじゃん。あのさ、聞いていい？飲め。飲まなきゃ聞かねえ。おお。登るが羨ましいよ。え？お前みたいなやつが近くにいてさ。いや、そんな。なんだかんだ言って兄貴は恵まれてんだよ。そんなことないだろう。龍だって恵まれてんじゃないの？モテそうだし。彼女とかいないの？いねえな。大丈夫かよ。おい。
元気にしてたか。よしよしよし、おいで。おいしょ、おいしょ、おいしょ。寒かったか。腹減った。うわ。猫何してんの。どう兄貴、そのカメラやばい、もらったんだよ、カメラ屋のおっさんに。前からアピールしといたんだよ、うちの兄貴がカメラ好きだって。いいのか本当に。あ、まさかその代わり何かやれって言うんじゃないだろうな。その代わり。やっぱ条件あんの。その代わり、それでいっぱいいいもん撮ってきてよ。世界中の綺麗なもんいっぱい撮ってさ、俺に見してな。ああ、いったー。何すんだよもう。悪い、ごめんごめん。マジ。さ、何撮っていいんだか分かんないんだよね。あれで十分だよ、評判いいよ、遅れて出した割には。え、何が。こいつうまいな。これが話題のバカだって。ちょっとおい、いつの間にこんな。龍、おい、いや、ちょっと急にどうしたんだよ。ちょっとちょっと、ナボル。あ、早瀬。なんだよ。あんなの俺の写真じゃない。いや、知ってるよ、龍だろ。酔っ払って公園で寝ちゃった時にあいつが撮ったんだ。え、でもナボルが現像してくれたんじゃない。ナボルって気がつけぶな。あんなの俺の作品じゃない。いや、分かったって。なんだよ。何、いきなり。黙って、俺が撮り直してやる。え、何。じゃあ俺も撮ろう。ちょっと、なんでお前が撮るんだ。おい、こっちに向けるな。よし、じゃあカメラバトルね。撮るか撮られるか、生きるか死ぬか。で、後で現像して、で、どっちの写真がいいか勝負ね。ふざけんな。いいね。怒った顔とか、恥ずかしそうな顔とか、今までにないいい表情だよ。こりゃ俺の勝ちかな。俺がお前に負けるわけないだろ。いいね。うん、
いい表情だ。やめろ。ちょっとお前ばっか撮ってずるいぞ。もっとこっち向けよなあ。お前が笑ったら笑ってやるよ。いいね。ほら笑ったぞ。なんだそれ。笑ったぞ。かわいい。じゃあ一回撮ったら一回笑うルールな。なんだそれ。お前の番。なんだろバカ。いいねいいね。はいはい俺の番。え？何？今度俺だよ俺の番。いいね。バカじゃん。疲れた。疲れ遅くなったな。あ、よかったらうち寄ってく？すぐそこだから。俺の得意料理のさ、ハヤシライスごちそうするよ。マジ天才的だから。な。しようか。大丈夫だよ大丈夫だって。ゲストは座ってて。なぜ撮る？いや、深見が料理してんのなんてさ、なかなか見られない光景じゃん。待ち受けとかにいいかなと思ってさ。はっはっ、何やってんの？え、いや、わかんない。なんか、とっさに。バンドエイド持ってくる。冷めないうちに早く食べよう。いただきます。うめえ。お前のハヤシライスマジ天才的。誰だよこんな時間に。はい、先日はどうも。
はあ、私との鍋断って男二人で、それ何？あ、カレーか。え？あ、肩びしょ濡れだね。雨降ってきたんだ。登る、どこ行くんだ。ちょっと登る。なんだよあいつ、いきなり。え？ちょっと早くどこ行くの？離してくれよ。ちょっと。あんた、まさか。どうしたんだ綾瀬のバカ。かれこれ1時間ストップモーションだぞ。なんか思い詰めてるんでしょうかね。恋の病。おい、まさかと思うが、あれか、湖でのキスが効いてるのか。さゆりが知ったらこりゃ抱っこは。留学ですか。先日ベルリンの姉妹校に行かせる推薦枠の会があってね、そこの先生方に君の作品を見せたら高く評価してくれた。聞いてませんけど。だからこうやって今糸井教授が説明してくださってるんじゃないかよ。お前なんだその物言いは。だが同時にこうも指摘してる。君は何かに怯えている。君の写真にはどこか曇りがあると。まあピントがぼやけてるんだな。そうなんですよ。だから私のフォーカス講義をちゃんと受けてればね。坂井君、すいません。なんていうか迷いというのかな。撮る人間にブレがあると作品も当然ブレる。どうだろう、まあ私の勝手な思い込みかもしれないが、もしそれが環境を変えることによって解消できるならば君にとって悪い話じゃないと思ってね。少し考えさせてください。
留学のことを考えてるのか。向こうに行けば一人になれるのか。兄弟なのに聞いてないんだね。学校のことよくわかんねえけどさ、あいつまだ行くかどうか返事しないんだろ。ドイツだよ。才能あんだから行った方がいいに決まってんじゃん。お前それでいいのかい。どういう意味。お前いなくなったらあいつまた一人だぞ。いいんじゃない。もともと一人が好きみたいだし。俺はお前にあいつのからぶち壊してほしいんじゃ。どうしていいんだよ。俺が行くなって言ったとこでそんな権利俺にはないし。っていうかそんなに心配ならお前が直接言えばいいだろ。双子なんだから。言えるもんならとっくに言ってるよ。何向きになってんだ。バカバカしい。おい早瀬、マスター水。はいよ。登る、そばにいてくれよ。全部夢だったらいいのに。よし、ほら立て。しっかりしろ。お俺が登りにあげたやつだよね。なんで、なんで竜になりすましたりしてたんだよ。登る。違う。違うって言ってんだろ。おい登る。もしもし。
もしもし。はい、のぼるくんが携帯忘れてったんで。あ、大学の同級生で。あ、早瀬と言います。え、いない？龍はもういないってどういうことですか？お母さんに聞いたよ、龍のこと。あいつは俺が殺したんだ。龍のこと恨んでた。のぼる、のぼるくん、違うの？いつだってそうだ。龍はいつも僕から大事なものを奪い取る。ちょっと待って。吐き気がしたんだ。のぼる、だから僕は空に願った。
理由なんか知ればいいって。願いが叶ったんだ。弟がこの世から消えた。大嫌いだった弟が。けど本当は待ってんだ。理由のこと。世界中の綺麗なもんいっぱい撮ってさ、俺に見せてよ。ああ。あいつは俺がもういいよ。もういい。もういいよ。起きてたの？ずっとな。安心したよ。ようやくこれ預けれるやつ見つかって。これ大切に扱えよ。こいつこう見えて結構わがままだからな。もしかして龍？兄貴のよりいいだろ。リュウ、歩いてると遅刻すんぞ。万年遅刻の早瀬に言われたくないよ。何やってんだよ。ほら走れ。走る登るが見たい。なあ早瀬。俺のカメラまだブレてるかな。試してみたら。Thank you.